おめでとうございます。はい。いいですか。はい。何番がいいですか。すげえやつです。すごいじゃん。5番がゴールゼロさんからクラッシュライトになります。おめでとうございます。すごい。じゃあ続いていきます。で55番です。こちら。いいですもらった。